さて、今日のジョークは運の悪い人。俺は今最高についてるんだ。馬券は当たるし株も売り抜けた。おまけに今日昇進が決まった。その上こんな可愛い子とデートできるなんてさ。ついてる男って好きよ。月の陰で若返った。俺はついてるぜ。イエーイ。俺ってセクシーだろ。何しょぼくれた顔してんだよ。あ、それ僕の。くぅ、うまい。おい、泣くなよ。悪かったって。おい、こいつに一番高い酒やってくれ。すみません。今日は最悪な一日だったんです。坊や、人生ついてない時もあるさ。いいから話してみな。昨夜接待で遅くなって朝つい寝過ごしてしまったんです。ヘアクタタ、お前なんかクビだ。とっとと出てけ。家に帰ろうとすると車が盗まれてました。まあこんなところに止めるやつが悪いってことだ。仕方なくタクシーに乗ったら財布を忘れてて。財布がないだと？ふざけんじゃねえこのタコ。やっとのことで家に戻った。ただいま。あ、いいわ。あんなバカ天使の1万倍感じちゃう。あんた相当ついてない。そういう時は飲むに限る。ええ、それでこの店に来て、みんなが楽しんでいる中で一人毒を飲んで死のうと思ったんです。え、なのにあなたがそれを飲んでしまったんだ。僕は死ぬこともできない。ああ、なんて不幸なんだろう。私もついてないみたい。生きるも不幸、死ぬも不幸か。まあそう自分が判断してるだけやねんけどね。